はい、おはようございます。今日はね、いつもお世話になっているうどん屋さん、埼玉の川島町にあります手打ちうどん庄司さんにお邪魔しております。というのもですね、今日ちょっとうどんを自分で打ってそれを食べてみないかってことをお店さんからね、お声掛けをいただきまして、早速来てみました。ちょっとね、いろいろとうどん作りなんかしたことないので不安要素満載なんですけど、まあ、とりあえず早速作っていきたいと思います。はい、ということで早速ね、僕これ今制服に着替えさせていただきまして、製麺室の方にお邪魔させていただきました。大将の庄司でございます。よろしくお願いします。どうも、埼玉の庄司と申します。よろしくお願いします。私ども庄司グループは、はい、うどん店の他にうどん店を開業したい方限定の手打ちうどんスクールをやってます。今日はね、ラスカルさんが体験に見えてくれました。どんなうどんができるやら、はい、楽しみですね。じゃあ頑張っていきましょう。はい、よろしくお願いします。これね、水はね、はい、だいたい半分ぐらい入れて、はいはい、で水が入るんで手が濡れた状態で砂をいじると砂がついちゃうでしょ、はい、だからなるべくそうしないように、手はついちゃうんですけどなるべくそうしない、水のところに手を入れないっていうことですね。手と水の間に粉を作るみたいな感覚ですね。そうだね。そう、はいはいはい。そしたらこの残りのまた水も、はい、半分、残りの半分を投入して、でまた混ぜていきます。これですかね。そうそうそう、全然違う。水の多いところがこういうダマなんですよ。はい、はいはいはい、はい、少ないところがこうちょっと粉っぽいところ、はい、それをなるべくないように全体的にこう、こういうの水回しっていうんですけど、はいはい、粉に粉を水分を入れていく。水が全体に回ったんで、今度はこれをまとめていきます。まとめていく。今度はね、これを、はい、足踏み、はいはい、していきます。はい。重さをかけて腰を出していくんですね。そうですね。これ、伸びたら今度は折りたたみます。はい、これを三つ折りにして、はい、こんな感じで簡単に持ってもらえれば。これをまた踏みます。生地をこう層にしている感じ。そうね。はいはいはい。てる感じ、確かに弾力が全然違いますね。これ乗るとき気をつけないと。もうこれ踏めないからね。これ3回で、これ3回踏んでまた1時間寝かしとくんです。ビニール袋に入れて、はい、1時間以上寝かせます。から寝かせる形で、はい、1時間以上寝かせてもう一度踏みます。早速なんですけど、僕の方もちょっと打たせていただきたいと思います。はい、じゃあ、はい、とりあえず鳴らした感じで、はい、粉をいじってみてください。それで水を約半分ぐらい入れてください。はい、半分以上でいいです。もっと持っていってください。もう少し。はい。はい、触らないように。はい。
少し残して入れてください。はい、ありがとうございます。はい、ね、はい、愛情が入ったみたいなんで、はい、これを今度一つにこうまとめるような、そうそう、いいよ、そうね、上からこう体重かけた方が楽です、ね、そうそうそう、手首気をつけてね。あ、分かりました。じゃあ、はい、踏みに入りましょうか。はい、一発目と全然違いますね。あ、全然沈まないです。全然違う。じゃあ行きましょう。はい。これが先ほど丸めて2時間を置いた生地ですね。今度これを綿棒を使って伸ばしていきます。お願いします。はい、こう、ほとんどのところがね、これ1本でやってるところが多いです。打ち込みで、でもね、この中に入っていってしまうのでね、あ、うん、他人を入れるよりもやはり、なるほど、同じものを、はいはいはい、真ん中から上に、中から上に、これそんなに力はいらないですけど、はい、多少力はいる。あとは綿棒に今度は巻きつけて、はい、あとは転がす、これやっぱ下にこう、はい、力を押し付けて転がしていけば自然と伸びますから。これをじゃあ切っていきます。はい、これ端っこの部分ね、みんなさん喜ぶんでね、あ、はい、耳って言ってね、はいはいはい、これを作ります。半分に切ってあげる、うん、で今ついた打ち粉、はい、これ余分な打ち粉なんで、これを落としてはめて収める、こんな感じですね。で、これの粘膜の一箱で何人前ぐらいの量になる？今日これはね、10人前ぐらいかな。あ、ラスカルが、はい、食べる量が、あ、なるほど、うん、1、2枚400として、あー、うん、そっか。これをこの、はい、こっちに刺身をつけたら、はい、こう入れて、はい、半額から、はい、
っぱ均等にやっぱりいかないですね。もう大丈夫だよ、巻きつけていきましょう。はい、めちゃめちゃ難しいこれ。これ無造作にやるとね、はい、取りづらくなるから、この段って決めちゃいましょう。この段を、はい、広げる、うん、あの向こうへ投げちゃってください、はい、両手使ったもん。そうそうそう、全然初めてにしては上手。やっぱりいつも本当ですか、家でね料理やってるのあって上手ですよ。ポンポンポンって叩く感じで、そうするとできた？はい、うん、あー、上手です。こんな感じでございます。すごいよ、ちゃんとうどん、すごい。次は実食編でございます。